どうも、ふわです。3分半で古事記を解説したいと思います。まずはイザナギとイザナミという神様が、日本の島々を作ります。国生み神話ですね。最初にできたのが淡路島だと言われています。淡路島にはイザナギイザナミを祀るイザナギ神宮があります。続いて二人の神様は八百万の神々を生みます。海の神、山の神、風の神、土の神など様々な神様が誕生します。神生み神話ですね。あまりにも多いので名前を覚えるのは無理なので、へえ、たくさん生まれたんだな、くらいで OK です。次はイザナギの子、アマテラスが天の岩戸にお隠れになる。天の岩戸神話ですね。アマテラスは太陽の神ですので、岩戸に隠れたことで世界が闇に包まれます。結末は古事記を読んでくださいね。アマテラスは日本の神の最高神として、伊勢神宮に祀られています。次はアマテラスの弟スサノオが登場します。皆さんよくご存知のヤマタノオロチ退治ですね。退治した時ヤマタノオロチの体内から、雨の村雲の剣、別名、草薙の剣が出てきます。三種の神器の一つとして、熱田神宮に祀られています。次はスサノオから数えて6代目の大国主のお話ですね。よくご存知の稲葉の白ウサギです。皮を剥ぎ取られたウサギを大国主が助けるというお話です。その大国主が地上世界を豊かに発展させる国作り神話です。様々な神様が出てきて大国主を手助けします。次のお話は豊かに発展した国をアマテラスに譲る国譲り神話ですね。大国主はアマテラスに条件をつけて国を譲りました。その条件の一つが出雲大社を作ることでした。次はアマテラスに譲られた国を孫のニニギが治めるために地上世界に降りる天孫降臨神話ですね。降りた地が霧島高千穂だと言われています。霧島神宮にはニニギが祀られています。ニニギの子ホウリは海底世界になくした釣り針を探しに行きます。浦島太郎の原型のお話と言われています。そこで海の神は辰巳との出会いもあります。氷は鹿児島神宮に祀られています。氷の子、宇賀屋吹合図は、和辰巳の娘、玉頼姫と結婚し、4人の子供が生まれます。その四男が明美家ぬといい、後の初代天皇、神武天皇となる人物です。九州から大和、奈良、へ、向かい、天皇に即位しました。その地に立つのが橿原神宮です。古事記は、イザナギから始まり、アマテラス、ニニギ、などを経て、初代神武天皇が即位し、さらに物語は、33代、推古天皇まで、綴られていますが、天皇の歴史はその後も千数百年続いています。現在令和の時代になりました。初代神武天皇から数えて126代目の天皇です。古事記を読むと日本の成り立ちがわかり、歴史が面白くなります。ぜひ読んでみてください。で、神様がわかると神社を巡るのも一層楽しくなりますよ。